はい、こんにちは。公民ね、憲法の3回目です。今日はテストに出るところだけをギュッとやるということね。ポイントだけをまず掴んでください。その上で、核を作った上でね、あ、こういうところが隙間だったなっていう感じで隙間を埋めていくこと、それが公民のコツなんです。実はテストにつつかれるところっていうのは基本的には決まってるんですよね。そこをまずギュッと押さえるんです。じゃあ早速やってみましょう。基本的人権の尊重、これが日本国憲法の三大原則の大切な一つの原則でした。自由権、平等権、社会権、そして参政権、請求権、5つの人権が保障されている。しかし権利は保障されるだけではありません。私たちは義務も果たさなければならないんです。日本国憲法には、日本国民には3つの義務があるとされています。1つ勤労の義務です。2つ納税の義務です。税金を納める義務です。3つ子どもに普通教育を受けさせる義務です。勉強して学校行って学んでいろんな知識を得たら働かなければいけません。これが勤労の義務です。さあ、勤労の義務、働くようになってお金を稼いだら、そのお金の一部は納税して国のために使ってもらう、これが2つ目の義務、納税の義務です。働いてお金を稼いで税金も払えるようになったら、ね、好きな人ができて結婚をする、そして子供が生まれる、ただ子供に自分がしてもらったように普通教育を受けさせる義務、教育を受けてまたその子供たちが大人になって働けるようにする、これが日本国民の3つの義務なんです。勤労の義務、納税の義務、子どもに普通教育を受けさせる義務、義務もしっかり果たした上で権利なんです。さあ、もう一つ今日のテーマ、憲法の改正です。憲法、国の最高法規です。その国の最高の基本方針を変える時にはどうしたらいいのか、どういう手続きを踏んでいけばいいのか、かなり厳しくなっています。ちょっとここでね、押さえておいてほしいのは、ね、普通の法律なんかは出席議員の過半数でいいんです。わかりますか？衆議院465人います。全員で465人です。でも出席議員の過半数でいいんです。例えば最低でもね、460人の半分、233人しか出席しなかったとします。そしてその233人の過半数、114人、465人議員がいても出席議員が233人で過半数114人でも法案って成立しちゃうんです。さあ、これが法律の議決の仕方です。憲法どれぐらい厳しいのか、これをしっかり今日は覚えていくといいです。各議員の総議員の3分の2以上の賛成がそれぞれに必要です。どういうことかというと、衆議院だったら465人、総議員全員の3分の2なんです。全員の3分の2です。ですから465人の3分の2っていうと310人以上なんですよね。
465人の310人の賛成、非常に多くの賛成が必要です。しかも参議院でもです。ここでも総議員の3分の2以上が必要なんです。出席じゃないんです。全議員242人の3分の2ですからね、161人なんです。どちらも各議員の総議員の3分の2以上、衆議院でも賛成、参議院でも賛成の時に、ここで国民、国会が発議したという形になるんです。これが国会の発議です。さらに発議が終わった後に国民投票が行われます。その国民投票が過半数の賛成で憲法改正が成立します。そして最後は天皇の公布で、憲法が出来上がる、憲法の改正が成し遂げられるということです。法律と憲法がどれぐらい違うのかね、しっかり理解するといいでしょう。着実に力をつけたいなと思ったらチャンネル登録よろしくお願いします。では今日はここまでにしましょう。